はようございます。千弁のお時間です。私は苦手なこと、嫌なこと、できれば避けたいことがあると、よく咳が出、鼻水が出、耳が痛くなります。自分の中で神様はこうしたら治るよと答えをお教えくださっているのに、なかなか素直にいかない、なれない。するとどんどん症状は悪化する。神様と自分の綱引きの始まりです。自分が綱を引くと逃げると、神様もさらに強く引いてくださる。咳がひどく、鼻水もだらだら、耳の痛みまで。でも自分が引くことをやめ、少しずつ受け入れていくと、なんと不思議、次第に収まっていくのです。この世は神の貸し物、借り物で、心だけが自分のものだとお教えいただいております。今回ですと、自分の心が逃げていることによって体に異常が現れ、逃げるのをやめ受け入れてしまうと、すっきりとご死後に変わる。本当に不思議な世界と考えさせられます。僕自身、できるだけ素直な自分となり、体も借り物なのだと自覚して生きたいものです。ありがとうございました。